むところだ。誰とでもどんな条件のバトルでも全部出る。峠のバトルは知識、戦略、勇気、そしてマシンとドラテクの全てを総動員して戦う奥の深いゲーム。速さにこだわれば結局行き着くところはモータースポーツのテクニックしかないんだ。俺の信念が揺らぐことはない。よし、もやもやしてた峠コンプレックスが吹っ切れた。こんなにも生きのいい遊び相手に。狙い通りこのまま行かせてもらう。ラインを変えて仕掛けてくる気配がなさそうだ。俺のツッコミを参考にコースを読んでいる。大した相当なオケだ。認めてやるぜ。油断はしない。気を引き締めるためのシミュレーションしている。手こずらせてくれるぜ。確かにお前は速いぜ。逃げ切れると思っているのか。楽に仕留められる相手ではなかったということだ。最短距離を大胆にカットするラインドル、ヒール&ツー、そしてゼロカウンターの4輪ドリフト。確かにお前は速いぜ。逃げ切る気か。そうはさせん。